ギャルといえば英語でしょう。はい、本日もやってまいりました。エゴギャルチャンネルです。イエーイ。本日の企画はエゴギャルの愛用香水紹介になります。イエーイ。私たち結構匂いフェチなんですけど、うん、皆さんはどういう匂いがお好きですか？私は結構さっぱりした爽やかな匂いがすごい好き。男女は？甘い匂いより爽やかな匂いの方が好きですね。チュンナは？チュンナは洋梨の匂いが好きです。ピンポイントなんだね。はい。リナシは？私は甘い匂いが好きです。ぽいですね。ぽい。なんか女って感じだもんね。はい。絶賛ホリデーシーズンっていうのにちなみまして、まあ、香水に関してはプレゼントとかでもすごく喜ばれるアイテムだと思うので、ぜひこの動画参考にしていただけたら嬉しいなと思います。それでは紹介してきます。せーの、どうぞ。一人ずつ愛用の香水をご紹介させていただきます。で、私が愛用している香水なんですけど、こちらのディオールのジャドールアブソリューという香水を愛用してます。結構みんなに比べてコンパクトで小さめなんですけど、持ち運びできるようにこういう小さいのを選びました。小さいバッグでも入れますもんね。そうそうそう。で、こちらなんですけども廃盤してしまっていて、今はリニューアルして出てます。同じ匂いなんですかね。ほぼ近い匂いになってますね。で、香水って基本的にこうトップノート、ミドルノート、ラストノートでこう分けられてるのがほとんどなんだけど、この香水に関しては公式で発表されてないので、だから逆にもう魅惑的というか、不思議な香りというか、そうそうそう、とてもいい匂いなんじゃないかなと思います。なのでちょっとみんなでミクの香水嗅いでみましょうか。お、はい。いい匂い。どうぞ。いい匂いする。爽やかですね、はい、うん、なんかさっぱり系。これボディ用みたいなのも販売してませんか？香水だけじゃなくてヘアミストとかヘアオイルとかいろいろ種類あるよね、うん、どうですか？程よい。なんかジャスミン系の匂いが強いかもしれない、うん、すごいいい匂いする。そう、私あのお花でジャスミンが一番好きで、わかる。ボディクリームとかもジャスミン使ったりしてんだけど、なんかできる女系じゃない？女性らしくないの？ラグジュアリーな匂いします。ラグジュアリーだよね。ミクのやつはさ、その持ち運びしやすいようにミニボトル選んでるけどさ、結構こんぐらい大きいです。そう、ボトルがさ、そもそもデザインが可愛いからさ、家のこうインテリアとかで置いて飾ってても可愛いよね。本当に王道なジャスミンの香りですね、うん、これは。その香水を使ってどれぐらいなの？1年もいかないです。これ今3つ目ぐらいなんですけど、そんな頻繁に毎日つけてるってわけじゃなくて、休みの日とか気分の時につけるぐらいなので、そんな減りはしないんですけど、その前とかはディオールのまた違う匂いのやつを使ってたので、アブソリューはまだ3ヶ月ぐらいですかね。でもすごい好きな匂いです。イベントごとの時とかにつけたいですね。あー、分かりやすいかも。ディナーとかなんかそういう時とかにつけていくといいかもっていう匂いです、うん、嫌いな人はいないと思います、うん、この匂いは。ちょい強めな匂いですよね、うん、なんかお花の中でも強めな匂い、うんうん、昼間に出かけるときになんかこうつけるっていうよりは、うん、本当ラグジュアリーです。だからラグジュアリー、はい、では以上ミクの使ってる愛用香水のディオールのジャドールアブソリューでした。私の愛用香水を紹介したいと思います。私はジョーマロンのピオニーブラッシュセードコロンを使ってます。コロンなんですね。そうなんですよ。なのでみんなが使ってるよりかは持続時間が短いものにはなってるんですけど、私結構常に持ち歩いてるので、このくらいのサイズ感がカバンに入ってちょうどいいので愛用してます。早速ちょっと匂いを皆さんに、はい、かかりましたかね。わお、ありがとうございます。あ、いい匂い。ちょっと落ち着く匂い、うん、あ、この匂い大好き。キャンドルも家で使ってて、それぐらいこの匂いが好き、うん、なんか寝室に置いときたい匂い、うんうん、部屋でも振りかけてても全然、うんうんうん、しつこくない、うん、な、香水の匂いじゃないです。うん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 、私のやつに比べて爽やかなんだけどちょっと甘みもない。系統が全然違います。ジャスミンの香水、それが多分リンゴなんじゃない。あ、それです。甘さがフルジャスミンと、そうだね、リンゴ。爽やかだけど優しさがあるみたいな。男女はその香水使ってどれぐらいなの？2年とか。これ2本目です。使い始めたきっかけみたいなのってあるの？
もともと使ってたやつが友達に真似されて、香水って自分の匂いっていうのがあるので、かぶりたくなくて、ジョーマロンって周りで使ってる人があんまりいなかったので、ジョーマロンにしてこの匂いに出会いました私は。じゃあランジェの愛用香水はジョーマローンのピオニーアとブラッシュスウェードでした。モテそう、モテそう、モテコセ香水。次はジュンナです。ジュンナが使ってるのはルイ・ヴィトンのクールバタンっていう香水ですね。大きい、ね、これ 100ml 入ってるんじゃないですかね。でもなんかルイ・ヴィトンの香水って大きいイメージ、うん、でもコンパクトのあるよね。 あります、あります。この香水は限定で出てた香水でゲットしたので今はもう発売してないと思います。洋梨がすごい好きで、なんかこういうフレグランス部屋に置くやつとかで探す時も裏見て洋梨って書いてあったりとかするともう買います。ってぐらいすごい好きで、初耳、初めて言いましたすごい気になるからみんなにその匂い書かせてあげて。この種類めっちゃあるよね。いっぱいあります。いっぱいあって、いっぱいある中でこれに一目惚れしました。どうぞどうぞ。あ、もう純だ、もう純だよ。もうこの辺から純だ。純だだわ。純だしか言わないじゃないですか。なしの。なんか甘ったるいとかではないんですけど、ちょっと気持ち重めな匂いなのかなっていうのはありますね。めっちゃ持続しそうな匂いだよね。うんうんうん、だから結構これ量を間違えるとすごいことになっちゃうんですよね。確かに。本当ワンプッシュ軽く吹きかけるぐらいがちょうどいい。うん、フレッシュだけど甘い。うん、めっちゃ女っぽいよねそれ。女っぽいですね。ね、男気もいいけど、どっちかって言ったら女気の方が良さそうね。まあジャスミンも入ってれば、イランイランも入ってるんで、結構コケも入ってる、ウッディも。この香水は使ってどれぐらいなの？3年とか。結構前に出てた限定の匂いだと思うんですよね、これ。え、じゃあ3年でこんぐらいなの？そうです。あ、もう一分しだもん。毎日使うっていうよりは本当になんか出かけるとか、うん、自分が楽しみにしてるイベントごとの時とか、なんかそういう時に使ってきます。キラ入れる時とか、今すごい顔も気合入ってましたとかとか。ランジェさんのこれを普段使いしてこっちを買っていう使い方してもいいかなと思いました。先に匂い嗅いだ時、なんか毎日使うにはもったいない。そうなんですよ、間違いない。その香水を使い始めた出会いとかあります？出会いがそうだ、どうぞ。表参道のルイ・ヴィトンにフラッと入った時に、香水がその時バーって いろんな種類があって、そのフレグランスのソムリエみたいな人がいて、イケオジな感じでダンディーな人なんですけど、その人が名刺渡して純奈に合う香水を選んでくれたんですよ。うーん、で、名刺の渡し方とかわかりますこういう感じ、コッソみたいな。そうで、名刺にもに自分で匂いつけてたりとか、おしゃれな人で、まずそのおじさんにかっこいいなと思って、でこの人が勧めてくれる匂いの中から絶対どれか選ぼうと思って、でもまあ普通の香水よりちょっと高めな金額なんで迷ったんですけど、でもこれは限定って言ってたのと、ルイ・ヴィトンの香水についての歴史とかいろいろ語られて、あ、これ買おうと思って買ったんですよ。深いね。そうです、パッて顔いいなとかじゃなくて、ちゃんと物語がありました。ジュンナの愛用の香水はルイ・ヴィトンのクールバタンでした。はい、はい、最後はリナです。私はプラダのキャンディー・オー・デ・パルハムっていうのを使ってます。女っていうなんか香水のイメージな内容だったね。みんな嗅いでみよう、はい、パッケージがね可愛いですよね。ギャルでしょ、うん、これもでも種類結構あります。そうなんですね。うん、なんか違う色で、うん、はい、どうぞ。ありがとうございます。はい、あ、甘っ。あ、すごい甘い。超リナさんって感じだわ。結構でも濃いですよね、なんかギャルってなんかもう感じの匂いメンズもつけてるイメージ。でもこれはメンズつけない方がいいかもしれないです。甘すぎる気がする、うん、甘すぎる。メンズがつけるにはホワイトムスクにカラメルも、はい、バニラと、うん、バニラの匂いする。ホワイトムスクすごい好きで、車乗ってる時とか、その車の芳香剤もホワイトムスクだらけでした。へー、強い匂いが好きなんですか。残る匂いがいい。懐かしい匂い。なんか消えちゃうのが嫌だ。わかります。
記憶に残る匂いじゃない。そうですね、そう残りますね。そうだから嗅いだ瞬間はぁってなった記憶に残る匂いだ、うん、記憶に残してほしい子はデート中にこれつけてた方が。この香水使い始めてどれぐらいなの？初めて使ったのが高校1年生の時で、うん、2本目とかなんですけど、私もそれこそ頻繁につけなくって、もともとはでも柑橘系が多かったんですけど、周りに柑橘系が多かったっていうのもありますし、甘い匂いの方が残るかなと思って、うん、で甘いの挑戦しようで、ちょっとパッケージから入りました。でも可愛いなと思って、うん、薄ピンクとかもあったんですけど、とりあえず濃くて可愛かったんでこれにして2本目です。ではリナの愛用香水はプラダのキャンディーオーデパルファムでした。はい、紹介終わりました。ちなみになんだけど、こう男性につけてほしい香水とか、つけててほしい匂いみたいなのってある？渋めの匂いが私は好きですね。ウッド系の匂いとか良くないですか？そう、木系、わかります、木材系。ピンポイントでこの香水つけてる男の人好きみたいなのないの？はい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 、どうぞ。シャネルのブルーみたいな、わかりますか？ あれつけてる男性好きです。ジミーチューとかも案外いい匂いのやつあったりとかするんですよね。バーバリーの香水めちゃくちゃいい匂い多いです。香水の種類というよりかは優しい匂い、香水感じゃなくて、まあ、確かに大衆感、確かにわかる、自然と出る香りみたいな感じで、そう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 、近寄ってみないとわかんないぐらいの匂いですね。ちょっとこうやって近寄ってみたいな。でも香水って結構あれじゃないですか、クリスマスプレゼントとかで、しかも言ってもちょっと高いじゃないですか、うんうんうん、そういう自分であんま手出しづらい、買いに行こうみたいななんないものだから、かプレゼントでもらったりとかするのが一番嬉しいかもしれない、自分で買ったり。でもなんか彼氏とかだったらさ自分がつけてほしい香水をあげるのもありかなと思う。ありですね。あ、でもそれで嫌いだったらどうしますか、その匂い。つけてってでも彼氏がさ、なんか自分のためにこういうイメージみたいなので選んできてくれるのってめっちゃ嬉しくない？嬉しい。あ、確かに。こういう香りのイメージなんだみたいな、新しい発見みたいなのがあるんですよね。たまになんか気になる人とかそういう人がいるとするじゃないですか。この人の香水何使ってるんだろうってめっちゃ探す時とかないかな。あれでも名前聞けないから香水屋さんで、それだーみたいな。やばくないですか、ちょっとめっちゃ嗅覚いい人ですよ、ね、でもたまにないなんか聞いた方が早い。はい、ということで匂いにまつわるエピソードを話しながら紹介させていただいたんですけど、どうでしたか？個性が出るますよね、好きな匂いに対して。確かに全部が違う、同じ分類でも違うし、どれがいいなと思った、なんか、自分の以外で買うなら、買うなら、うん、せーの、ジュンナが私で、私がランジュで、ランジュがジュンナで、リナがランジュランジュさんに票、はい、万人受け系だよね。そうですね、そうですね。あれ、リナがあ、いいんですよ逆に良くないですか、被らない、うん、確かにいいと思う、うん、これ結構ジュンナ好きですね。サテンのパジャマとか着てる時に振り巻きときたいみたいなイメージ、夜もおしゃれにしたいみたいな、なんかもう結構そういうイメージだったんで、うんうん、すごい好きですね。なるほどね。ランジュ同じ系統がさに好きじゃん、ね、うんうんうん、でもちょっとリンゴの甘さもあるから使ってみたいなみたいな、うんうん、使いやすいですね、うん、一番この中で、うん、私はジュンナですね。意外ですね。結構好きな匂いで、へえ、よかった。毎日じゃなくてそういう、あの、はい、たまに使ってみたいな、ね、そうっていう、うんうん、リナがランジュか。そうです、爽やかな匂いいいなって思いました。あと多分本当に被らない匂いっていうか、あんまり嗅がない匂いだなって感じたんで、ちょっと買ってみたいなって思いました。多分見た目で匂いって想像できると思うんですけど、なんか皆さんに、なんか私たちが合いそうだなっていう香水があればコメント欄とかにぜひ書いていただけたら、ちょっと私たちも見て気になる、気になる、どういうイメージなのか気になりますよね。そう、速攻で調べます。ちょっと気になるのでコメントしていただけたら嬉しいです。コメントしてください、コメントしてください。最後までご視聴いただきありがとうございまし ました。この動画がいいと思ったらグッドボタンとチャンネル登録お願いします。せーの、エゴイスト、バイバーイ。
had